よし、今日はどんなテンションが高くなるやつやってやれよ、上がるやつを入れてくれるで、頼むよ。もう待ちきれねえよ、これから始まる、俺たち待ちきれねえよ。ゴールデンボンバーの曲はね、ノリノリだから大丈夫だよ。よし、あいあげちょうだい。カラオケ向きだから、ケンさん上がってね、いいね、いいね、いいよ、いいよ。泣かないで泣かないで、忘れられなくなるから、この先の道のりできっと恋しくなるから、あいてよ。泣かないで改めまして、本日のゲストは森友新さんです。すごい、はい、すごいよ、やってくれるんですね。いいですよ、無理にテンション上げなくてもいいんですよ。汗出てきちゃったよ。行ってみましょう。お願いします。はい、森友さん、最近もあのユニット組まれたっていうのを聞いたんですけれども。そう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 、一緒に、ケンと一緒にキルイント、キルイントさんが、でもユニット名知ってるの。何て言うんでしたっけ、ユニット名は。森鬼森友さんの森で、僕キリュウインの鬼の字。いや、これすごいよ、ね、ありがとうございます、ね、一緒に歌っていただいて。よくやったよね。めちゃくちゃどこ目線だよ。でも気になるよね、こんな大先輩のことってさ、うん、もうありがたいですよ、本当に。いや、そんな森鬼の曲なんですけど、どんな感じになってるんですか。さよならを歩き出すって歌う曲で、笑顔がある。わかりやすいのは卒業シーズンの旅立ちをこう背中押すような、応援ソング。そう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 、ね、別れは悲しいけども、これから勇気を持って進めていける、そういった時とか、こうどんな感じだったんですか、キリュウインショー。僕らもあんまり知らないんだけど。いや、もう一発一発 OK。 いやいやいや美味しいですよ。あら、やっぱすごい人だったんだね、あなたも。お前たちの挑戦を待っている。点数ぴったり歌いましょう。よし、よし、よし、僕らが盛り上げるの大事ですよ。はい、ゲストに名曲を歌っていただくこのコーナー、森友新さんには曲数ナンバーワンカラオケジョイサウンド F1 に搭載されている分析採点3で歌っていただきます。視聴者の皆さんも分析採点3で歌っていただき、ぴったり同じ点数が出た方に抽選で素敵なプレゼントを差し上げます。さあ、森友さんのおすすめの曲は何でしょうか。桑田佳祐さん、はい、月。もともとはその学生の頃に、はい、桑田さんのお父さん、桑田さんのお父さんが経営しているライブハウスだったんだよね。でそこに俺はなぜかカウンターでバーテンダーやってたわけ。でそれが縁で桑田さんともちょっとあのお会いできるようになって、で初めてそのリハーサルの風景を見せてもらったのがサザンだったんだよね。すごい、すごい、あの大事な部分いっぱい桑田さんから教わって、旅路を照らし長い日々
影に孤独を悟る人の夢は浮かんで落ちてされど若い日はまた昇る泣きながら鳥はどこへ帰るだろう飛び慣れた夜も一人じゃ辛い君と寝ました他人のままで惚れていましたどうなんだこれは。いやでもやっぱ だからどの曲でももうね森友さんの歌になっちゃうんですよ。そうだよね。世界観すごいもん、もう本当にグッと引き込まれたもんね。カラオケ大喜利、この番組に彩りを添えるこの企画、本日のお題はこちら、はい、カラオケや可愛いに続く世界の共通語を提案してください。文化的なお題、世界的にこう通用するような世界的にね、俺たちが新しい言葉を生み出すわけね。そう、僕とりあえずね、じゃあ僕いいですか。これね、ちょっとやっぱ繊細なニュアンスがいいと思うんで、アメリカ人のワイルドさにはね、こうないんじゃないかな。ちょっと出ちゃった。ちょっと出ちゃった。ちょっと出ちゃった。じゃあ新しいから、おい、よし。これやっぱこう口論とかになった時にこう言ってほしい。あら、何でしょう。これ今流行りの、はい、倍返しだ。ちょっと前の話もう時代はね、もう変わろうとしてるからね。過去から来た人なんだ。はいはいはい、はい、ちょっと俺もなんて読むかな。俺のアドレスだよ。俺のメールアドレスだよ。キャンさんのメールだよ。キャンさんのメールだ。それマジでゲストクイズ。これからゲストにまつわる数字クイズを出します。正解から一番遠いメンバーには歌っていただきますが、ビリにはただでは歌わせません。さまざまな試練を乗り越えて歌っていただきます。では森友さん、問題の方お願いします。海外に旅をするときに、はい、だいたい楽器屋さんに最初入ってギターを1本買うことが多いんですけど、何ですかね、いきなり想定外。その時にどうしても気になるその年代っていうのかな、ギター、まあいろいろあるじゃない、ギター。ギターの年代。年代。何年の何。ヴィンテージとかありますね。そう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 。その何年が気になるんでしょうか。森友さんが今気になっているギターの年代。なんかその年代のギターが気になっちゃうんですね。そうなんだよ。だからギタリストでしょ。そうだよ。君一番有利だからだよ。もうギターのこと全然知らないんだよ。本当に。そんなわけで皆さん整いましたでしょうか。はい。はい。では一斉に。答えを出しましょうか。じゃあゴールデンボンバーのメンバーいきますよ。せーの、1970 1960 1960。何その数字。60。そして1975 75。お、あ、でもみんな大体みんなさ、いや緊張するね。緊張する。これ相当なのか。はい、では回答の方お願いします。65。おーっしゃ、65。なんでこれを、これ俺が生まれた年。あ、やっぱり僕その辺な気がしたんですよ。生まれ年。あれ、ってことは、ってことは俺60。あ、俺同じ24で。あれ、あ、え、違う、俺69だから。あ、一番近い。24、近い、一番近い。ダルビッシュ。いやマジか。はい、それではね、クイズの不正解者に歌ってもらいましょう。せっかくなので森友さんにですね、何かこうダルビッシュ健二に歌わせたい曲みたいなのをね、こうあればこうなんか伺いたいなと思うんですけど。何でも歌います。はい。懐かしいやつ、いい。俺にとって懐かしいやつ。大丈夫です。小学校の頃よく歌ってた。お、西城秀樹さんの曲で、はい、傷だらけのローガ。おお。俺お箱です。本当は。よし。よし。いや違うから。違うから。歌いたいだけ。これね、試練だから、試練。もうダルビッシュ健二にね、試練を課せます。はい。でね、歌ってもらう前にね、これね、ちゃんとね、悪魔の口ボックスがありますので、ね、はい、ここから1枚指令カードを引いてもらいます。はい。
そう、はい、さあ、はい、いきますよ。はい、何でしょう。大当たり南極ツアー出ました。大当たり南極ツアーイエーイ。いいの？おめでとうございます。これ素晴らしいですよ。行けるの？旅に出れるの？旅か？日本にいながら南極のバカンス気分を味わっていただけちゃうこの試練ですよ。バカンス気分、日本にいながらってことはね、もう旅行に行けるってことじゃなくて怪しくなってきたね。なるほどね、そういうことが。あげろ、あげろ。お知らせの方などあれば、あ、はい、森よりのですね、はい、お、もうこれぜひこれデビューシングルですね、はい、さよなら歩き出す、さよなら歩き出す、これ発売中なので、なので、はい、ぜひ皆さん聞いてみてください。聞いてみてください。歌ってます。森友さん個人の活動としては何かありますか。はい、あの今ちょうどアルバムのレコーディングをやってて、はい、これがもう一月二月かかるかな。7月ぐらいかな、夏頭ぐらいにはリリースできるかなと思って、それまで完成したら今年は全国ツアーをと思ってますんで、ぜひお楽しみに。はい、僕たちがスタジオとして使っているここジョイサウンド品川港南口店にはゴールデンボンバースペシャルルームという部屋がありまして、ステッカーやクリアファイルなどもらえるキャンペーンを実施中です。さらに僕たちとメッセージのやり取りができるかもしれない思い出ノートもありますので、ぜひ皆さん遊びに来てくださいね。はい、はい、というわけで本日のゲスト森友嵐さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いやー、忍者小話もよけ話